何が起こったんこれ。むちゃくちゃなってもてるやん。せっかくこれ作ったよ、作った言ってたのに。これなんでこんなんなるのこれ。これからですね、8月11日の、最高ファイトは、大阪のエリアワリーナ第一で行われるカードの一つでもあります、56.0kg のですね、契約で、中川麦茶選手と亀田京之介選手の、フェイスオフをさせていただこうと思います、まずは麦茶選手、登場お願いします。もしくはどういうボクシングで、あ、だから KO で勝つことって当たり前として、失神させて、両目を潰す、それが俺の今回のミッション。お前あんな口から、はい、こいつの絵、ね、口から知らんマンツーで俺も当てれると思ってるのか知らんけど、当たらないですよ、勝つにもしないですよ。俺そのマンツーでいろいろ試してきてんね。お前やってきたよ、かまったやないか。前回の相手もないやあれ。はい、では、京之介選手、一方、京之介選手は、お前の前回の相手誰だったの。一方、京之介選手は、武者選手に対してどういう形で、まあ、お前、全然言うなよ、黙れよ、黙れよ、喋ったら黙れ。今、どういう形でも倒すというか、勝つというか、戦略的な。もう一回お願いします。どういう形で、次、攻撃面を聞きたいんですけども。前半、KO 決着が来るんじゃないですか。前半、KO 決着。判定なんかいらないですよ。これはもう、早い段階。そうですね。殴りまくってありますよ、顔面に。お前来いよ、お前足とか使うんじゃねえぞ、お前。
お前やんけ。お前クリンチとか気持ち悪いよ。こういうの打ち合いよ、お前1ラウンド。俺ペットの上でしかクリンチなんかしたくねえんだよ。1ラウンドが打ち合いよ。おい、言ったよ。1ラウンドが打ち合いよ。お前が来いよ。1ラウンドが打ち合いよ。おい、打ち合いよ。逃げんなよ。おい、打ち合いよ。逃げんなよ。ほら、ね、これでしょ。打ち合いよ。逃げるなよ。おい、打ち合いよ。はい、では、では、こちらから、こちらから、こちらから、打ち合いよ。打ち合いなんですね。はい、今は打ち合いません。今は打ち合いません。できんのか今は。じゃあちょっと一回変わりましょう。この後まだ質問が。できんですよ、こいつは。この後まだ質問があるか。この後、待ってください。やってみろ、ほら。それいいかい。この後、ちょっと、もう一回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 、ちょっと一回一回座りましょう。じゃあ一回座りましょう。一回座りましょう。あっちまであっちまで来いよ。じゃあ座りましょう。座りましょう。来るふりばっかりじゃないですか。座りましょう。座りましょう。ちょっと一回座りましょう。ちょっと一回落ち着いてください。一回落ち着いてください。一回座りましょう。じゃあフェイスオフに。はい。じゃあ写真撮られるから前に、記者もまず、記者の方に前に、前に。で、両選手に関しては、イカ滑りやすくなりますので、これぐらいの距離で、フェイスオフをしていただければ。はい、では、両選手、お立ちください。いやいや、こっちは、いやいやいや、スタッフですね。やめやめ、先生、鏡触らない、鏡触らない。じゃあ、行きますよ。じゃあ、写真とかに撮ってますんで、ちょっとそのままでお願いします。いやそうだな、写真撮ったら OK。 金網触らない、求められるの分かったね。あと行こう、写真撮ってます。リングだけでいいか、リングで喧嘩したらリングで。お前待ってこい、はい、どうでしょうか。いや、なしリングでやれ。はいはい、じゃあ終わります。帰ってもらえないけど調子乗んな。楽しみにしてたよ。